ってくしゃみが出そう。ちょっと待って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 。今日はミュートをする。今日はミュートをする。よし。オッケー。そう。ミュートはー切れそう切れそうって書いてる。面白い面白い。目のくせにミュートしないでよ。なんだよ。いや、だってほら、ミュート悲しい。ごめんよ。でもほら、恥ずかしいし、動画あげられちゃうから。で、こいつ、くしゃみの時毎回ミュートしねえなって思われちゃうじゃん。恥ずかしいじゃん。はい。